Hello, my name is Dr. John Bodding. I am the deputy principal at Suito Kokusai Junior and Senior High School. Thank you for your interest in watching this video. As society moves forward with technology, so too must schools move forward. The 21st century brought with it high expectations for schools to use technology to enhance learning and generally improve school operations. This was already a global movement. Then, the world was struck with the COVID-19 pandemic. Suddenly, everyone's plans to incorporate technology into schools drastically accelerated. Why? Because technology can allow students to study from home and teachers to work from home if necessary. Good education does not need to stop. When schools in Osaka were closed for 6 weeks in the spring of 2020, Suito Kokusai quickly adapted its technology to accommodate fully online learning. This allowed our students and teachers to stay connected and carry on with education. This was especially important for our new students. When the students returned to school, they had a sense of community and they could smoothly resume their studies. After summer vacation, the coronavirus situation still did not look good. Suito students come from all over Osaka, and some parents were nervous about their children having to ride the train every day. We made it optional for students to come to school or stay at home. We developed a plan for hybrid learning and implemented it. Teachers learned how to design and simultaneously deliver lessons to students who were in school and joining live online. There was no manual for how to use school technology for online learning or hybrid learning. Like other schools around the world, we had to figure that out ourselves. I'm happy to say that we did a very good job. It was not easy, but everyone understood the situation and worked hard. In the fall of 2021, the pandemic is still with us. At the request of the Osaka City Board of Education, I have been asked to make a video about hybrid learning at Suito Kokusai. I do want to mention, though, that Suito Kokusai is run by Osaka YMCA. And from 2019, when we first started Suito Kokusai's operations, we have been using a lot of technology. Other public schools in Osaka likely won't have the same setup as us. Still, I hope that other schools can benefit from some of the things in this video. This video contains three interviews about hybrid learning at Suito Kokusai. The first interview is with a vice principal. The second interview is with a teacher who is new to using technology. And the third interview is with a student. I have also included some photos of how technology is set up and used at our school. Finally, I will provide a short closing statement to summarize the main points.私、水戸国際中学校教頭の緑と申します。本日どうぞよろしくお願いいたします。私はこれまでですね、水戸国際に赴任して、教頭として3年目を迎えるんですけれども、これまではですね、大阪の東大阪市の公立中学校の方でずっと勤務をしておりましてですね、ICT に関わる授業であったりとか学校運営に携わっておりました。コロナウイルスの影響っていうのはもう大阪のみならず全国に影響があるとは思います。特に大阪においてもその感染者数も非常に拡大しておりますし、ましては本校の状況におきましてはですね、遠方からこう電車に乗って通学してくる生徒、中学生も電車に乗って基本的に通学してきますので、その点登校に不安がある、登校することが不安だっていうふうなことで、欠席をする生徒の数も非常に多くあります。
まあ、その中で大切になってくるのが、まあ、この ICT を活用する授業になってきますけれども、まあ、本校はその点先進的に取り組んできた実例がありますので、今から簡単にお話しできたらと思います。私も授業の中でこれまでそのテクノロジーとか ICT の部分というのは非常に授業の中で導入してきましたけれども、まあ、昨今こうよく言われているのがこの ICT を使う、まあ、ICT の機器に関してパソコンとか、まあ、それこそタブレットですけれども、こちらも文房具になりつつあるというふうなことが、まあ、昨今よく言われておりますけれども、まあ、非常に有効なツールであり、まあ、必需品だというふうに感じております。特に本校においては授業の中で、まあ、パワーポイントスライドを使って、まあ、授業をするということはもちろん使用しておりますし、一人一台のパソコン環境を使ってですね、生徒が主体的に自分の意見を表明する、普段は発表とか苦手な子もパソコンを使ってタイピングをする中で自分の意見をこう表明しやすくなったりですとか、非常にこう新しい学習資料要領で言われる主体的で対話的で深い学びというものが ICT を活用することによってより実現しやすくなるというふうに感じております。ハイブリッドラーニングに関してなんですけれども、こちら大阪においては寝屋川市がいち早くこちら導入したというふうに理解はしているんですけれども、登校に不安な生徒がいる、まあ、その中で、じゃあ授業をどういうふうにするのか、例えば完全オンラインにしてしまった場合、こう授業の定着が難しい場合がある、教員にとっても授業準備が負担がかかってしまう可能性がある、そういうふうな問題点があるんですけれども、ハイブリッドで言いますと授業の様子をパソコンのカメラで映しながら、その授業の様子を、自宅で登校で不安で来ることができていない生徒に対してその映像を流すことができる。もちろん自宅から参加、こう手を挙げてグループワークでありますとか自分の意見を言う、ハイブリッドのラーニングの時には難しいことを、まあ、いくつか問題点もあるんですけれども、授業の内容の、まあ、学習の定着の部分からすると、それぞれのこう問題点を解決する、いい有効的な方法であるというふうに考えています。こちら学校の中において、まあ、本校においても、このテクノロジーを使う、まあ、一人一台パソコン、そして教員も会議だけでなく授業だけでなくいろんなところでこの ICT を使う環境というのがありますけれども、もちろんスイートに赴任してくる、先生方の中にもICT を使うのが苦手な教員の皆さんもたくさんいらっしゃいます。でその中で大切にしているのは、この教員研修の部分になります。テクノロジーの担当教員が本校おりますけれども、その教員と協力しながらですね、教員研修を4月の当初にしっかり入れるというところと、あとはその研修で使用したものをしっかりガイドラインとして、学校のガイドラインとしてまとめておく、またそこで使用した例えば研修の動画を録画しておく、でそれを全てまとまったデータっていうものをしっかり学校として保存しておいて、次に着任する先生方にはその研修の動画であったり資料であったりそちらを示しながら理解を深めていく、そしてその中身に関しては毎年毎年、もしくはもう定期的にブラッシュアップをしながら新しい情報をアップどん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 アップデートしていく、そしてそれを何度も何度も職員にシェアをしながらオンライン学習を進めていく、またはハイブリッド授業の準備をする、これが非常に大切になってくると思います。こちらはですね、まあ、生徒もしくは、まあ、保護者の、方からのハイブリッドのこう捉え方ですけれども、もちろんこのような状況、コロナの感染状況が拡大する中で、まあ、登校に不安に思う、もちろんその状況を理解した上で何もしないっていうとその子どもたちの学びが止まってしまいますので、その学びを続けるためにもハイブリッドラーニングというのは、まあ、先ほど申し上げましたように非常に有効な方法であると。ただその中でも完全な授業ではもちろんありませんので、
不安に思う方ももちろん教員の中にはいるんですけれども、まあ、その中でお互いがこういいところをこう理解し合いながら、あのハイブリッド授業のまあ理解も保護者、もしくは生徒の皆さんにも理解してもらっていると思いますし、またそこで理解できないこう難しい部分っていうのがあるんですけれども、そこは単元別にですね、形成的評価を十分に行ってですね、こう苦手な部分は次対面で戻ってきた時にそこで補修を行う、補講を行うということが非常に大事になってくる。またその情報に関してはあらかじめ学校から保護者の皆さん、生徒の皆さんに提供するということが大事になってくるかと思います。ICT を導入するにあたって、まあ、よくこう言われることというのが、ちゃんとトレーニング、生徒もタイピングからも一から細かくこう学ばせないといけない、そうじゃないと学習が成立しないというふうに思われる方も、いらっしゃるかと思うんですけれども、まあ、昨今こうデジタルネイティブというふうな言葉が使われておりますように、中学生、小学生年代のこの当たり前の感覚、 ICT を使いこなす感覚っていうのは非常に我々の理解では到底及ばないほどの、まあ、スキルを持っているかと思います。例えばタイピング、まあ、本校パソコン対応しておりますけれども、パソコンのタイピング、それで、メールを送る、またスライドを作成する、もうそういうふうなことっていうのは特段何か具体的なところを教えることはなくですね、生徒がその自分の教科で与えられる課題等を踏まえた上でですね、自分たちでその課題を解決していく中で ICT のスキルが上がっていくというような形で、まあ、うちは取り組むことができておりますので、まずその部分に関しては生徒を信頼するというところ、あとは大胆に活用する、このもう今回は緊急事態、非常事態ということもありますので、セキュリティのところをもちろん大切ではあるんですけれども、かつて文科省の方がおっしゃっていましたように、この緊急事態の中でその規定ももちろん大切なんですけれども、そことまあどう向き合いながらスピード感上げてですね、生徒の学び保障するのか、そしてそれを大胆に取り入れていくのかというところが非常に大切になってくると思いますので、その点を意識するということが必要かと思います。そうですね、本校も今いろいろ苦労しながらこの取り組みやっておりますけれども、本日もですね、研修実はまあ職員に対してしておりましたけれども、この新しい ICT のテクノロジーをどう授業に生かしていくのか、もうこれはすごい楽しいことだと思いますので、文科もギガスクール、経産省でもいろんな取り組みが掲載されていたりしますので、ぜひその点もアクセスしていただいてですね、新しい技術、そしてどんなリソースが使えるのかというところを調べながら、教材研究または学校に当たられるといいかと思います。これは教室での典型的なセットアップです。パソコンは Wi-Fi でインターネットに接続されています。プロジェクターがコンピューターに接続されています。プロジェクターはパソコンからの映像をホワイトボードに映し出しています。これは教員がビデオを再指定している様子です。パソコンのカメラがホワイトボードに向いています。なぜこの向きなのでしょう。家にいる生徒にとっては教室でホワイトボードを見ているのと同じ向きだからです。授業中に生徒がホワイトボードを見ているという状況をシミュレーションしています。通常パソコンの向きを変えてカメラを生徒に向けることはありません。それはハイブリッド学習時に教室にいる生徒のプライバシーを守るためです。私たちの方針の一つは、学習活動にどうしても必要な場合を除き、カメラはホワイトボードに向かって正面に向けるということです。この方法では自宅にいる生徒もホワイトボードに映し出されたものを見ることができますし、多くの場合、
教員はホワイトボードに書き込みますし、それを自宅にいる生徒が見ることもできます。ここでは中学生全員が Chromebook を持っているのが分かります。生徒全員がノートパソコンを持っています。教員もノートパソコンを持っています。これは Google カレンダーの時間割です。すべての授業をこのオンライン時間割に入れています。ハイブリッド授業の参加についてもここからアクセスできます。各カレンダーのエントリーにはスイト国際のアカウントを持つ職員に限定された Google Meet のリンクが貼られています。また特別教室や施設を予約したり特定の人を招待することもできます。生徒は全員授業用の Google Meet リンクを持っています。授業を録画するとその録画へのリンクが後に対応するカレンダーのエントリーに自動的に表示されます。 Google カレンダーを使うとすべての授業とすべての作業を整理することができて便利です。また管理職はオンライン授業を簡単に確認することができます。 Google Meet のリンクをクリックするだけで授業で何が行われているかを確認することができます。また教員は授業の教材を整理するために Google Classroom をよく利用しています。 Google カレンダーと Google Classroom は仕事を整理するためのテクノロジーです。生徒も同じオンライン教材にアクセスできます。生徒は自分のコンピューターで授業を受けることができます。教員がホワイトボードに投影したものと同じものを生徒が自分のパソコンで見ることができます。生徒は自分のパソコンで授業についていくことができます。ハイブリッド授業以外の通常の時間帯でも必ずこの手法を使います。このような手法を用いることで自宅にいる生徒も学校にいる生徒と同じ情報をパソコンで見ることができます。家にいる生徒は教員が話している声も聞こえるしホワイトボードも見えるのです。教員がハイブリッド授業をうまく行っていれば学校にいる生徒と家にいる生徒の学習条件に大きな差ができません。学校にいる時と家にいる時のギャップがどんどん小さくなっていきます。教員の頭の中では生徒全員が教室にいるような状態になります。これはプレゼンテーションをしている生徒です。生徒の前にはコンピューターが置かれています。コンピューターがプロジェクターに情報を送っています。クラスの生徒全員と教員がそのプレゼンテーションを見る。これはごく普通のことです。そして教室の前にはもう一台銀色のコンピューターがあります。なぜこのコンピューターがあるのでしょう。プロジェクターの画面を見るカメラがついていて Google Meet に接続されています。この銀色のコンピューターは家にいる生徒たちの目と耳の役割を果たしています。家にいる生徒は投影されたものを見て話を聞くことができます。教室の前にいる生徒は自分のプレゼンテーション用のコンピューターを持っていますが前にはもう一台のコンピューターがありオンラインでライブ配信事業に参加している生徒の目と耳のような役割を果たすのです。これは自宅から授業で発表している生徒の様子です。この生徒は投影スクリーン上の Google Meet の右側にあるボックスで表されています。まず学校にいる生徒が通常の方法でプレゼンテーションを行いその後自宅にいる生徒が Google Meet と銀色のコンピューターのスピーカーを使って授業中にライブでプレゼンテーションを行いました。そのやり方も問題なく進めることができました。生徒の参加や授業のスムーズな流れについては学校にいても家にいても変わりませんでした。
コンピューターの前に教員が座っています。この先生は国内の他の場所にいる人と会議をしています。従来会議をするときにはその場所に足を運んで人と会わなければならないと考えられていました。しかし、オンラインで人とつながることははるかに効率的です。みんな、学校のテクノロジーを使って会議を行っています。以上が水都国際の技術設定の一例です。もちろん細かい部分はもっとたくさんありますが、おおむねこのような状況です。はい、皆さんこんにちは。水都国際中学校でこの4月から働いてます正木由紀と申します。よろしくお願いします。現在は中学校と高校の国語の先生として働いています。で、私はここで働くのが初めての経験になります。この学校に来るまで、そうですね、テクノロジーを使った授業っていうのはあまりやってこなかったんですけども、初めてでいろいろ戸惑うことはありました、最初は。でも使っていくうちにどんどん慣れてきますし、あと Google のシステムとしていろいろジャムボードであったりだとかスプレッドシート、他にもたくさんいろんな機能があります。クイズレットとか、子どもたち楽しく学べるようなものもたくさんあって、使い方さえ分かればどんどん使えるようになっていくので、はい、心配はないです。今もですね、ジャムボードというみんなで一箇所に集まっていろんなことができる機能であったりだとか、あとはスライドを子どもたちに作らせたりして一緒に授業を作っていくというスタイルでどんどん授業ができるようになってきました。はい。ですね、最初使い方わからなくてもいろんな先生方がこんな機能あるでとかですね、これ使ったら前授業うまくいったよっていうのをたくさん教えてくれます。それの中から私が使いたいのこれかなとか、これ使ったら楽しそうだなっていうのをどんどん見つけていって、あと使い方先生に聞いたりだとか、子どもたちと一緒にこんな使いた方あるでっていうのも発見したりして、どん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 使えるようになってきます。ね、子どもたちはやっぱりジャムボードで一箇所で、例えば心情国語であればこの時どんな気持ちかなっていうのを考えるときに、一緒にこの時は沈んでるからジャムボードの線引きこの辺やなとか、あとあこの時ちょっとずつ気持ちが上に上がってきたな、じゃあこの辺かなっていうふうに貼ったりして、どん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 視覚化して楽しんでたりとか、そういうことは結構楽しんでるみたいですね。そうですね、やっぱり国語なので読み解くっていう時は教科書使ったりだとか、あと友達とこういう話やなっていうので確認したりっていうのは、そうですね、一緒に対面でやってたりだとか、あとはちょっと考えて書いてみようなんて時間はですね、ペーパーでどんどん使っていくんですけど、一緒に考えようってなった時にグループで考えようとか、あとはペアで考えようってなった時にテクノロジー使うとお互いの意思疎通もしやすくなってやりやすいので、そこをうまいことミックスしています。問題点としてはこっちが使いこなしてない、子どもたちが機能をより分かっていて、私がたまに使い方分からなくなったりとかして、え、みんな今何してんの、え、ここに機能あるやんとか言って、全然使い方はまだ分からなかった、ごめんねってなったりとかしますけど、そこはでも一緒に考えてこういう機能もあるんやなっていうのを教えてもらったりとかいうふうにして乗り越えていけますね。そうですね、でも子どもたちってどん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 テクノロジー吸収していきますし、あとは、私たちもわからないこと結構たくさんありますけど、使っていくうちにどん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 慣れていくので、そこは心配しなくても大丈夫ですね。
No? ですね、授業準備の時にもうここでこういうふうに使おうとかいうふうにあらかじめ決めていったら、同時進行で授業を作りながら同時進行でテクノロジーのことも組み入れていけるので、そこまで時間はかからないですね。動画作成するとかやったらやっぱり自分の時間必要になってきますけど、子どもたちにこれ使ってもらおうとか、あとは自分自身がもう授業でスライド今日は使おうとかいうのやったら、そうですね、指導案作ってる段階から組み込んでいけるので、そこまで時間かからないです。そうですね、やっぱりテクノロジー使うってなった時にどうしようってなること多いと思うんですけど、使ってみると案外簡単なので、あとはそうですね、授業の幅、子どもたちとどうやって授業を作っていこうかなっていうのとかもテクノロジーを覚えるともっと幅が広がるので、やっぱり取り入れたら それだけ授業も楽しく作れたりだとかできます。ということで、テクノロジー結構どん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 恐れることなく取り入れて いただけたらなと思います。では教員と生徒の間でテクノロジーがどのように使われているか、いくつかの例を見てみましょう。この最初のスライドは、教員がどのようにテクノロジーを使って良い授業構成にしたか示しています。このスライドには、授業のトピック、授業中に生徒が必要とするもの、そして授業の目当てについての記述があります。テクノロジーは授業を整理し、良い授業を促進するのに役立ちます。また生徒はスライドにアクセスできるので、授業終了後教材に戻って復習することができます。教室の前に立っている教員がいます。ホワイトボードにはスライドが映し出され、書き込みもします。これはテクノロジーの最も基本的な使い方の一つで、スライドを講義のように見せるだけです。それで良いのです。テクノロジーの使い方に慣れない人にとって、この方法は最初に使うものとして適しています。こちらは理科の先生です。自分で作成したスライドを投影していますが、そのスライドにホワイトボードマーカーで書き込みをしながら生徒と会話をしています。これは理科の授業風景です。この教室にはどんなものが見えますか？教員はどのように教えていますか？どんな教材を使っていますか？彼女はホワイトボードに従来の書き込みをしています。またスライドをホワイトボードにマーキングして活発に操作しています。生徒は自分のノートパソコンを持っています。スライドを見ながら学びを進めることもできますし、場合によってはスライドを見る代わりに自分で調べ物をすることもできます。生徒は教科書も持っています。テクノロジーがあるからといって教科書を使わなくて良いわけではありません。もちろん教科書も含めて良い教材は全て使いたいですね。ワークシートがあります。教員がワークシートを作ってプリントアウトしました。他には何がありますか？班活動です。お互いに話し合って問題を解決することができますし、教員がグループディスカッションを指示したり、班で協力して何かするように指示することもあります。いろいろな教員が学習技術を同時に使用している例です。ホワイトボードへの書き込み、スライド投影、生徒はインターネットに接続された自分のコンピューターを持ち、教科書、ワークシートがあり、個人での学習もあれば班活動もあります。この教員は
学習をサポートするためのテクノロジーをより高度に使いこなしています。教員が自宅から参加している生徒にも声をかけることを忘れていないことが分かります。これがハイブリッド授業の特徴です。学校にいる生徒も家にいる生徒もリアルタイムで授業を受けています。別の教室では教師がオンラインテクノロジーを使って授業を行っている様子が見られます。スライドには中東についてあなたがすでに知っていることを2つ絵で示すか文などで書くかしてくださいと書かれています。学校でも家でも生徒たちはコンピューターを使ってこの活動を始めます。教員はすべての生徒が何をしているかをオンラインで見ることができます。活動の種類によっては教員が結果を表示してみんなに見せることもできます。このようなオンライン授業は生徒の参加を促し一人一人の生徒の理解度を確認することもできます。これはクラス全体にみんなわかりますかと聞いて一人か二人しか反応しないよりはいいでしょう。このような技術は教育と学習を改善することができます。学びは活発で興味深いものになり教員は各生徒の理解度をすぐに確認することができます。またノートも使用されています。繰り返しになりますがテクノロジーが使われているからといってノートやメモを取ることをやめるわけではありません。私たちは新しいテクノロジーと伝統的な方法を組み合わせているのです。数学の教員がグラフについて話しているところです。式の一部を変えると線の形が変わることを説明しています。このオンラインテクノロジーでは教員が左のスライダーを使って数字を変えると生徒たちはグラフが変わる様子をアニメーションで見ることができます。このような教材は授業をより面白くしたり難しい概念を理解しやすくするのに役立ちます。これは数学のハイブリッド授業です。画面の左下にはノートパソコンがあります。カメラはホワイトボードに向けられていて教員が講義をしています。自宅の生徒はこの様子を Google Meet でライブで見ることができます。教員がオンラインテクノロジーを使って投票活動をしている様子がわかります。教員は事前に質問を考えておき授業中に生徒に投票用紙を開かせ回答するように言いました。教員はリアルタイムで回答を見ることができそれをクラス全体に表示して議論することができます。これは生徒の完全な参加を実現する良い方法です。何人かの生徒が Google Meet で授業に参加していることがわかります。まるで全員が同時に授業を受けているかのようです。学校でも家でも誰もが会話に参加しています。教員はホワイトボードに表示された生徒からの Google Meet のチャットメッセージの一部を見ています。そして教員がカメラの前に降りて家にいる生徒たちに直接話しかけているのがわかります。教員は学校にいる生徒と家にいる生徒に目を配っています。それがハイブリッド授業です。これは体育の授業ですが、ハイブリッド授業を体育で行うのは珍しいというか難しいですね。この場合、教員は体育館で生徒の活動にパソコンのカメラを向けています。自宅にいる生徒は直接活動に参加することはできませんが、少なくとも指導を聞き、練習を見ることができます。これは別の体育の授業で、パラリンピックのビデオを見せているところです。
以上、スイト国際の教員たちがハイブリッド授業を実践している例をご紹介しました。あなたの学校でも試してみたいと思っていただければ嬉しいです。またそのヒントになれば幸いです。コロナが始まってから、コロナが始まる前は学校行事とかもたくさんできてたんですけど、コロナが始まってからは学校行事とかもできなくなって、で休校も挟んだりしたので、なんかみんなと会えなかったり普通の学校生活が送れないってことに少し不安を感じてました。1年生の時からクロームブックをもらって授業でも活用してるんですけど、授業の内容の例えば授業のスライドがあるんですけど、それを家に持ち帰ってテスト前に復習することができたり、わからないことがあったらいつでも先生に確認したりできるので、なんか学校で聞かなくても家で確認することができるっていうのがすごくいい点だなって思います。本当はみんな揃って学校で授業できるっていうのが一番いいことだと思うんですけど、でもこのコロナの状況もあるので、家でもクラスのみんなと一緒に勉強してる気分でハイブリッド授業として家で勉強できるっていうのはすごくいいことだと思います。インターネットがすぐ自分の近くにある状況があれば、先生に聞かなくても、なんか本当に少しでもわからないことがあったら、すぐにインターネットの力を使って自分の力で調べることができるので、自分にどんどんたくさんのいろんな知識がついていくことができると思います。やっぱりこのコロナの時代ってみんなすごく不安で、学校にも来れないかもしれないっていう状況の中で、ハイブリッドの授業ができるっていうのはすごく今の時代だからこそできると思うし、インターネットでもこんなに勉強がはかどるんだっていうことをみんな体験できるいい機会なんじゃないかなと思います。I hope this video was interesting for you. We heard from our vice principal, Midori Keisuke.One of our teachers, Masaki Yuki, and a student. You were able to see how we generally set up and use technology for hybrid learning at Suito Kokusai. The resources and techniques allow us to keep education going in a good way during a pandemic or any other type of emergency where it is better for students and staff to stay home.But the things that we are learning now about how to use school technology will probably also be good during normal times. For example, we could use the same techniques with students who are struggling emotionally to come to school, or students who are hospitalized, or even students who travel overseas on exchange programs. My doctoral degree is in educational technology.I know it is not easy for schools to quickly transition to using ICT. I hope this video has given you some ideas that will make the process a little easier. Thank you for taking the time to watch this video.